室内の気温が、6.8 度ということで、ストーブファンヒーターを初めてつけました。はい、まあ、まあ10度ぐらいになればそれでいいって感じですけどね。多分そんなにね、これここを温めるだけのパワーがないので、ついにおじストーブでケツ温め始めた。くっさい平行感といてな。あんた暖かい場所分かってんな。なんでこれあったここが暖かいの？おじいが暖かいの？新設の今日の夜もここで寝てましたね。トカさんといてな服。これ。OK。ね、冬がやってきましたね。あ、で姉ちゃん、ロイちゃん、まあ、ロイちゃん電気毛布引いてあげたらいいんだけどな。これ一応買ってあんねん。これ毛がくっつかないツルツルの USB 電気毛布。はい、気温がちょっと上がってきましたよ。ほら 9.9 度。ついにストーブの前で座り込み始めた。あったかいですか、そこは。寒いよね。で、気温が15度まで上がりましたと、さっということで16度設定で16度になってますね。まあこれぐらいだったらもうなんか全然普通って感じがします。でもロイヤジはここから離れないんですよ。僕のバレる場所はここですって。ここに行ったらいいやんか、ロイちゃん。違うの、ロイちゃん。ロイちゃんもうなんかほらもうあっちゃあっちゃ、もう背中あっちゃあっちゃやで。これあっちゃあっちゃなってんで。え、はい、もう、はい、もうボール、お姉ちゃんのボールと、はい、どいてあげたから、はい、どうぞ、ここどうぞ。いや、お姉ちゃん見てるんですよ。お姉ちゃんは違うに。どうしたの？まあちょっとね、扇風機っていうか、もう回しながら、空気循環させてできるだけ早く温まるようにはしたんですけどね。いい感じで温まってくれたんじゃないでしょうか。まさかこんなにストーブの前に張り付きになるとは全く思いもしませんでしたですよ、ロイちゃん。